出しても大丈夫なとこということでね、見てください、成田市です。スペシャルゲストが来てます。この方たちどうぞ。どうもアセチュルシアターのゴツケ君と森リカさんです。どうも森リカです。どうもどうも。あの日ね、はい、食べられない、その様子はアセチルシアターの方で分かりますんで、はい、ラーメンが嫌いとかダイエットとかじゃないんですよ、はい、食べられるのは僕とコスケくんのみということです。本当にムカつくということで早速いくぞ。いくぞ。それそれ。せよ赤星マシマシでーす。ということでラーメンボーイズさん、千葉県の成田ですね。成田空港の結構横です、まあ、成田市なんで、はい、ということで、成田駅から徒歩すぐ1分ですね。昨年8月にオープンしたお店でして、こちらがですね、以前、東京品川区の大崎駅にあったですね、アウトサイダーズというお店が移転オープンしたんですね。でこちらのお店がですね、あの僕の一押しのお店だったんですよ。あ、そうなんですね。はい、なのに、現在マシマシ TV で最も再生数少ないんです。あ、そう。僕は納得いってないですよ。でもネズミの動画の方が低いでしょ。あ、高いです。うそ。ネズミの方が再生されてる。もう納得いかないんで、ここはバキバキに宣伝させていただきますよ。 はい、基本メニュー醤油、塩、ポン酢、味噌、辛そば、揚げネギ、醤油、塩、煮干しそばと、あの普通のメニューがすごい充実してる、さらにそれが汁なしにもできるという。いっぱいあるんですね。はい。で、前回のアウトサイダーズさんでは、揚げネギ塩という、初回なのにややひねったものを頼んだんで、醤油で、頼んでるのが、こちらです、醤油、大盛りで味付け油に野菜増量で、ニンニクマシマシと書いてありますね。まあ、ちょっとあの値段がついてるとことついてないとこありますが、とりあえずのところですね、味付け油買わなくてもひとまず、油といえば油入ります。なるほどね。味をつけるかどうかで、つけるかどうかですね。で、コールについてはね、そのニンニクだけが、まあ一応無料で通ると、でニンニクはマシマシも一応無料だと思います、はい。でお野菜の方も、増量買わなくても、あの持ってはくれます、はい。で、同行した先ほどのゴスケさん、ね、有料トッピング買わないで全部マシマシでって言ってたんでちょっと焦ったんですけど、まあ、これがあのゴスケの味噌ということでこんな感じになります、はい。ゴスケさんだ。そうです。アイアムゴスケということでね、ゴスケさんじゃないですか。奥で食べてもらってますが、手前の野菜ですね、バランスタイプの鮭野菜、これがね、お野菜の甘みがまあ美味しいこと、はい、あのそのままのね、レベルが高い、まあ、レベチ野菜ですね、これは。あ、レベチ。レベチですこれ、はい。で、100円でね、ただ盛りが欲しいっていう理由だけで買ったんじゃなくて、これはもうね、お野菜を追加したくて追加したという、一つの料理として食べたいような野菜でした、はい。なので、まあ、食べる前はね、量が欲しかったでしょうけど、はい、すいません、はい、そういうことですけども、あれと味付け、さあ、まずはデフォルト油ですね。あ、これデフォルト、これまずデフォルト油で、味付けのない、こちらはシンプルなね、うまい油ですよ。これはね、入れてシンプルな方が入ってるんですね。入ってるんですよ。そうなんですよ。鮭野菜と合わせるともちろん美味しいですが、まあこれはマシまでかな、多分ね、そして味付け油、別なんですね。別なんです、こちらですね、たっぷり入ってまして、これがですね、あちゃちゃちゃいきましたが、なんと醤油味はもちろんなんですが、ポン酢みたいな、味わいが、いや、これがね、だから一回はね、一回で終わろうとしたんだけど、ポン酢が美味しくて2杯いっちゃったね。ごといかないよ。あ、ごといかないですかね。ではあのアウトサイダーズさんの前身はリンというお店なんですね。そうなんですね。そうで、ポン酢の二郎系有名なんですが、まさかね、味付け油にポン酢も入れちゃうよっていうのがすごいですね。さっぱり。そう、ね、そう、考えつかないよね、やっぱ、ポン酢のスペシャリストじゃなきゃ、足でね、つまんだだけの牛豚を食っていきますが、あ、ちょっと肉肉しい感じの豚ですね、はい。で、どんどんいきます、スープですね、この牛乳加減ですわ、醤油ですもんね、めっちゃ透き通ってますね、これね、で、この醤油、これが僕がね、アウトサイダーズさんを一押ししたかった理由なんですよ、そうそう、
はい、前はアギネギ石を頼んだけど、石をまあ頼みましたが、でもねものすごい醤油だっていうのはいろんなところで知ってたんで、でラーメンボーイズさんも継承してました。なるほど、はい。で燃料は S180、うん、普通280、大盛りはまあ38ということで、うん、まあやや多め、うん、やや多めかな。でね、リンというのはもともとメグジロ二郎を少しインスパイアというか関係者だったという噂がありまして、メグロ二郎の系譜なんで、うん、こういったワシワシ極太麺はちょっとやっぱ似てるかなと。これぞシワシって感じですね。 S サイズを頼んでゴスケさんの声2倍以上あるんで一応ね、もうなんか若干手止まってますけど、まだゴスケさんは入ってますよ。これ入ってる、まだ食べ終わったわけない。そんな顔すんなよゴスケさんねえ、本当はテンション高い方ですから。ニンニクもう笑っちゃって笑っちゃって、ニンニク量はね、目黒やリンよりもかなり多い印象ですね。独自の路線って感じですね。で、ヒニューガニンニクじゃマレスプレー、みんなも美味しいんでね、あのバランスのいいニンニクなんで、うん、ラーメンボーイズだけじゃないっす、うん、はい、ラーメンガールズもぜひね、やっていただきたいです。これはラーメンボーイズだけで、はい、ラーメンシニアもシニアもね、老若男女でいってほしいねこれね、はい、しょっぱレベルはおっ39ということでね、ベリーマッチなレベルでしたね。いかがでしょうかそもそも、まあでもそもそも醤油感強いんでね、うん、あのこの醤油に醤油入れるというよりは、うん、あのゴスケさんの頼んだ味噌とか、うん、ポン酢味とか、うんうん、ちょっと醤油感欲しいなの方が合うかもしれないです。あ、なるほどね、はい。さあそして黒コショウ、ね、輸入価格の方が合うかもしれない。あ、間違いないこれはね、間違いない、間違いないですね。あまりに合うんで、うん、これあの序盤からもう入れちゃっても、うん、味変というよりは醤油を後押ししてくれるかなっていう、うん、まあ、そっちの強さもあるんで最初から入れちゃってもいいかなと思います。なるほどね、はい、うん、僕はどう思ったか、うん、好きまあでしょうなやっぱり好きでしたね、ラーメンボーイズ。あれだろう感じだった、うん、あ、最後全部入れちゃいましたよ、うん、ね、油かすポン酢を入れちゃいまして、フィニッシャー、ね、いやー、なんで成田行っちゃったかな本当に、そうか、そうですね、遠いな、近くで飲む。あー、ちゃんと反感してる。飛行機で移動するときは、じゃあ、あー、確かにね、寄ってから行く、寄ってから行く、ね、はい、ということで、会員じゃないですね、完食ですけども 90.133 ということで95位です。ありがとうございます、はい。いや、成田ですか、はいはい、成田はね、うん、僕はあのやっぱり海外には一応行ったことあるんで、うん、ああ、そうなんですね、成田、エジプトとか、はい、あ、そうなん、初めて知ったわ、行ったことありますよ、初めて知った。本当ですか、はい、リヒテンシュタインとかも行ったことあります。レアレアな場所に、リヒテンシュタイン人とだから話したことあるんですよ。レア俺グアムとハワイっすよ。アメリカですか、どっちもアメリカ。俺行ったことない逆に。あ、そう、グアイとか全然日本語、日本語ばっかなんで。あ、そっか、あ、話せるんだ。ハワイには確かジローがあるからね、ジロー系が。あ、そう、で今コロナ禍でちょっと休んでるみたいだけど、はいはい、いつかはちょっと海外配信もそうなんするの前に、出発前は成田でラーメンボーイズさんに二郎だらけで、あの顔を太って、俺とパスポートと顔違うぞって言われそうなね気がしますけど、おやおやこれ小助さんの方もなんか、あ、そうそうそう、序盤に言ってたあの何があったか、うん、これあの汗汁シアターの方でね、ちょっと企画ものをやってたりするので、ちょっとそっちも覗いてください。なるほど、はい、よろしくお願いします。ガチ、